今日はここ一ノ瀬高原キャンプ場に来てます。来てますって向かってます。ただもう着きます。いやすごいとこだな、本当噂通りというかすごい。やっと着いたわ。まもなく目的地周辺です。
持ってきてないんですよ、ベーコベーコンだから吊るしベーコンやりそうな。ン。いやー、いいですね。あの手の椅子もダメですか。バンドそうちょっとね、栗ご飯をね、秋なんでね、炊いていきたいと思います。すごい雨だ。
ますぎる。いや俺のサイトには黒金合わないです。一つじゃちょっと。いや懐かしいなワイルドターキー。やっぱりうまいわ。